11月26日生まれの君へ、誕生日おめでとう。今夜君は夢を見るだろう。深い深いどこか懐かしい海の夢を。夢の中君はブルーの空間を飛んでいる。行くあてもなく空と海の間を。やがて君は海に飛び込んでみようと決意する。思い切って体をひねり、海面に向かってまっしぐらに落ちていく。冷たい海の水を感じて悲鳴を上げながら、それでも君は海の底へ、底へ。大きな魚、小さな魚、見たこともない生き物たち。海の美しさに目を見張りながら、そこへ、そこへ。やがて太陽のように光り輝くものが海底に埋まっていることに気づく。君はまっすぐに降りていき、その光を掴んだ。その瞬間、君は海面から飛び出し、光を胸に抱いたまま、朝日に向かって今度は空へ。花びらの舞い落ちる空へと昇る。胸に抱いた光は古い塔を打ち崩し、新しい城を建てる。君を導く一本の花となる。やがてたどり着いた世界で君は、愛と芸術の女神となって、多くの人に癒しと感動をもたらすんだ。誕生日おめでとう。夢から覚めた君は新しく歩き出すだろう。胸に光る花を持って。